僕はなぜ君を選んだのだろう。いつの間にか全ては当たり前となり忘れていく。そしてそういうものだと割り切って見れるようになった。何もかも覚えていたら背負った重みに耐えきれず心が折れてしまうからだ。あれからどれくらいが流れただろうか。駆け抜けた時間。それでも君は生きている。言葉にすれば一言だ。それでも僕は今だ。夢の中のようでもある。必要以上に覚えておきたい物語もある。しかし、いつだって曖昧な記憶を手繰り寄せても、やはりどこかしら繋がらない部分も見当たる今日この頃は、もうすべて過去になってしまった証拠なのだろうか。君と出会ったあの日、こんなにも大切な人になると思わなかった。人の気持ちはいつだって移ろうものだから、約束なんて信じてはいけないと思っていた。君に触れたあの時、感じた君のぬくもり、人違い、勘違い、ごまかし、まやかし、無理をしても仕方ない。抱え上げられるものは両手両腕に収まる分だけ。僕が君にあげられたもの、それはわずかで、これで全部。君が見つけてくれたあの場所、はっきりと思い出せる。地図がなくても目印がなくても、僕はいつだってたどり着ける。帰っていける。いつでも逃げてしまう僕を、探してもらいたがる僕を、君はいつだってかばってくれたね。疑問は尽きない。指に絡まった赤い呪い、ほどき方はわからない。でもそれでいい。このままでいい。これからどう続いていくだろう。君と僕の未来、先は見えない。見えなくていい。きっとそれでいい。このままがいい。空が落ちてくる、その日まで。